おい、なんで泣くんだ。怪我にびっくりしたのか。こんなのただのかすり傷なのに。大げさだな。お前を食おうとしてる男なのにか。まったく参るな、ベイビー。そんな可愛い顔で俺のために泣くなよ。男ってやつはいつだって女の涙には弱いんだ。しっかり手当てしてくれよ。お前が悲しむことにならないように。んいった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 。何もあそこまで力任せに叩くことないだろう。いや、そんなつもりはなかったんだけどな。今回ばかりは俺が悪かった。しかし惜しかったな。夢の中ではあと少しだったんだけどな。もう少しでお前とは違う成熟したいい女を抱けるところだったんだが。いって本気で蹴るなよ。
何度も言わせるな。あそこには近づくなと言ってるのがわからないのか。なぜ君にそんな命令をされないとならないのでしょうか。俺の仕事は森の秩序を守ることだ。それを乱す奴には警告する。当たり前だろう。あの場所に行くとなぜ森の秩序が乱れるのです？その理由を教えてくれない限り説得力はありませんよ。あのリンゴの木は危険だ。あれに触ると良くないことが起こるとお前だって知ってるだろ。僕はリンゴの木に触れたことは一度もありません。僕はしたいことをするまでです。あなたもあなたがしたいことをしてください。例えばお前。僕はしたいことをするまでです。あなたもあなたがしたいことをしてください。いつまで隠れてるんだ。出てこい。いや、別にいい。大した話でもなかったしな。ん？ああ、あれか。あいつが灰色の花畑から出てくるところを見たんだ。みんなにあそこには近づくなって言ってるんだが、山猫だけは言うことを聞かなくてな。
あそこには黒い塊のような悪い気がよどんでる。そんなものに触れたら心までどす黒くなりかねない。だからお前もあそこに近づくなよ。な。怖いもの見たさってやつか。まったくお前は子供だな。そうだったな、ベイビー。邪魔するなよ。おいおいおい。お前朝から何回目のため息だ？部屋がお前のため息でパンクしそうだぞ。最近元気がないな。無理すんな。元気ないって顔に書いてあるぞ。おい、お前ランチボックスの準備はできるか？どーんと10人前くらい。材料なんてレストランからすぐに調達してきてやる。ついでにレストランの連中を丸ごと誘ってくるさ。ランチボックスって言ったらピクニックに決まってるだろうが。そんなの関係ない。ほら、お前はあるもので先に何か作ってろ。すぐに帰ってくるから。
ああ、おいしそう。サンドイッチ好き。これ卵、これソーセージ、これ。おい、欲張りすぎだぞウサギさん。俺もフルーツサンドを食べたかったのに、もう一個もない。おかしいおかしい。チョコレートのパイ、渦巻きクッキー、いちごジャムのマシュマロ。慌てて食べて喉に詰まらせるなよ。まだまだたくさんあるんだからな。にぎやかですね。狼さんの強引さに負けてお店をわざわざ閉めた甲斐がありました。なんだ山猫、まだ怒ってるのか？いいえ、別に。ただ僕は予定外のスケジュールが入るのがあまり好きではないだけです。怒っているわけではありませんよ。やっぱり怒ってるな。ですから怒っていませんよ。なあなあ、狼さんが言ってたんだけど、お前元気なかったんだって。だけどもう元気になったみたいで安心したよ。あんまり狼さんに心配かけるなよ。謝ることじゃないけどさ、何かあったら俺にも相談しろよ。まあ大したアドバイスはできないけどさ。あれ、元気だね。顔色いいね。狼さん、青い顔してるって心配してた。うん、大丈夫大丈夫。元気元気。この森にはおせっかい焼きが多いですね。僕だって君が落ち込んでると聞かなければわざわざお店を閉めてまでピクニックなんて参加しませんでしたけどね。今度は心配事や悩みがあったら僕だけにこっそり相談してください。狼さんだけにカッコつけさせたくはありませんから。よかった。君が笑っています。お姉ちゃん、元気になったの？みんなも僕たちも心配してたの。次は僕だよ。お姉ちゃんのお膝ゴロンは次は僕だよ。俺はパトロールも兼ねて腹ごなしに森を歩いてくる。では僕は読書でも。小人たち、俺と一緒に遊ぼうぜ。この前美味しいブドウが実ってる木を見つけたんだ。いや、今日はウサギさんと遊ぶの。ウサギさんの体をよじよじ
れば。うさぎさんの方が大きくてよじよじいっぱいできるの。うさぎさんの方が楽しいの。そんな。うさぎさん、よじよじさせて。いいよ。よじよじして。いっぱいよじよじ。俺にもよじよじしてくれよ。どうした？何かあったか？ああ、構わないぜ。お前、森の生活はどうだ？この生活についてどう思ってるのか、少し気になってな。そうだな。簡単になれない方がいい。お前はいずれこの森を出ていかないといけないんだからな。そうだな。俺の方の心の準備がまだできてなくてな。お前が思ったよりも早く成熟した大人になってしまいそうで、少し戸惑っている。
人だ。何か食べるものをくれ。森で迷って、もう何日も何も食べてない。食ってもいいのか？うまい。よかった。いや、山奥の村からこの先の村に向かうところだった。親戚に金を借りにな。子供かと思ったら、案外いい体してるな。おい待てよ。俺にいいことしてやるからよ。逃げられると思ってるのかよ。大丈夫か？てえな、何すんだよ。お前なんかが銃を扱えるのか？
これでも昔は軍にいたんだ。銃の扱いぐらい慣れてるぜ。それはまたこっちには都合が悪いことだ。あ？あ、そんな男知らないね。だいたいアイザックって誰だ？俺はカスパルベンダだ。人違いだね。なんだこれは。大丈夫だ、しっかりしろ。ああしなければ俺もお前も殺されていた。それにお前は命を奪ったわけじゃない。あの花は生きている花だ。あの男は花となって生きているだけで死んでしまったわけじゃない。大丈夫だ。本当に大丈夫だから。これはまた大きな花が咲きましたね。これは僕が花畑に植えておきましょう。あそこにいれば彼も寂しくないでしょうから。あまり性格が良くない花のようですので、端に植えておきましょう。他の花と喧嘩をするといけませんから。すまないな。守れなくてお前を辛い目に遭わせてしまった。助けられたのは俺の方さ。一つお願いがある。
お前は俺を助けるためにあの男の名前を聞き出した。そして俺はお前に救われた。だからさっきのことを気に病むのはやめてほしい。俺のためにもあのことは。忘れるのは難しいかもしれないが、自分が罪を犯したと思い詰めないでほしいんだ。じゃないと俺が後悔してしまう。お前にあの手段を取らせた情けない俺を許せなくなってしまう。